こんばんは、川口まりなです。今回はノープランです。ですが、夜食を今から食べるので、まあ、食べながらなんかお話をしていこうかなと思います。美味しそうでしょ。ちょっともう一回見て。美味しそうじゃないね、なんかあまり美味しそうじゃないですね。美味しいんですよ。でもこれはもやしとツナ缶を、まあ、シリコンスチーマーに入れて、塩コショウと、あと、まあ、鶏ガラスープの素を入れてレンジでチンしたものなんですけど、月曜日から木曜日まで番組があって、ありがたいことに夜お弁当を用意していただいてるんですけど、番組の前に食べても終わったらお腹が空いちゃうんですね。だから、まあ、夜11時とか12時ぐらいに夜食を食べることが多くて、今日はその中の一つのもやし、ツナ、蒸しを食べます。いただきます。これはね、ヘアメイクさんがパーソナルジム通ってる時にトレーナーさんに教えてもらったものなんですって。ASMR すればよかったかな。きっとこの距離じゃシャキシャキ聞こえないですよね。聞こえました？これ編集してくれるニツオが人の咀嚼音ダメらしいんですよ。編集地獄だろうな。地獄？ねえ、地獄？今日はお休みだったので映画を見てきました。2つ見てきたんですけど、1本目が朝が来る。大きいテーマで言うと、特別養子縁組の、まあ、お話で、まあ、生みの親から、まあ、育ての親、それぞれの、まあ、人生背景をドキュメンタリータッチで描いたものなんですけど、すっごく良かったですね。すっごく良かった。映像が本当に綺麗。舞台が東京と奈良と広島なんですけど、まあ、広島の海とかね、あと奈良の緑、まあ、森とか、あの木々の間から漏れる木漏れ日とか、東京も結構都心なんですけど、そういう映像がもう本当に綺麗なんですよ。で、そういう、こう綺麗な風景があるからこそ、こう人間臭さみたいなものがすごくこう際立っていたなってすごく感じたんですよね。おいしい。食べるの忘れてた。綺麗で人間らしい映画でしたね。うん、すっごい見てよかった。で、今まで役者さんの演技についてあんまりこう考えたことなかったんですよ。でも今回その映画に出演されている役者の皆さん、本当にすごかった。で、よくもうその役者としてじゃなくて、その一人の人間としてそこに存在していたみたいな論評をよく聞くじゃないですか。それ本当にこのことだなって思いました。これから見る予定がある方はぜひエンドロール終わるまで席を立たずに見てほしいです。まあ、その前までも結構涙ね流
すあの箇所もたくさんあるんですけど、最後の最後でグッときて、でもうあの目頭をこうハンカチで押さえてる間に会場がバーって明るくなっちゃうんですよ。そうだからね、あの周りはあ明るくなっちゃったって見渡した時に、結構みんなこうやってやってる方多くて、こんなよねみんなでこうしてるっていう、うん、それぐらいね、あの最後がね良かったな。でもう一本は芦田愛菜さん主演の星の子っていう、あの、まあ、芦田愛菜ちゃんが赤ちゃんの時に体中に発疹ができてなかなか治らない、そういう時にある宗教に出会って、ご両親がで、その宗教で販売している、まあ、の宇宙のパワーが宿った水、それで体を拭くようになったらみるみる治っていって、でまあその家族でその宗教を信じて、だんだんこう愛菜ちゃんが成長するにつれて、自分の中では当たり前だと思っていたことが実はそうではないのかもしれないっていうことにだんだん気づき始めて、それがあの正解とか悪いとかそういうことではなくね、葛藤をするっていう、まあそういう姿を描いた作品なんですけど、これについては私は数年前に仕事を、まあ、している上ですごくこうこれが正しいんだ、すごくこう大事にしていたことが覆されて、え、じゃあ私今までやってきたことって何だったんだろうとか、まあ、自暴自棄までいかないですけど、結構こうすさんだ気持ちで過ごしていた時期が結構あったんですよ。仕事で挫折したっていうことなんですけど、結局まあそれが自分の支えにもなっているし、これでいいんだって固くなにそれを守ってきたんだけど、その挫折があったことによってこう楽にこう信じられるようになったというのかなっていう経験があるんですね。なんか私はその時のことをすごく思い出しました。難しいなこの話題。自分の中で大事にしていることとか信じていたものが実は当たり前のことではないのかもしれない、あれこれでいいのかなみたいな迷いを持つことって一度や二度多分誰にでもあると思うんですよね。そういった経験と重ね合わせながら見られる、なんかそういう映画かなと思います。何が正しいとか悪いとか間違ってるとかじゃなくて、まあいろいろ見方があって、こうがっさず誰も傷つけずにいればね、それこそまあ宗教で言えば信仰の自由だし、何でもそうですけど、そういう前提があった上で最終的には自分が納得できるかどうかっていうことなんだと思いますけどね。例えば前に家で撮った時にすごい撮ってって言われてとりあえずあのいただいた島村と B リーグのコラボのボールのクッションと、あとのこれはあの家にもともと飾ってあったジェッツのマスコットキャラクターのジャンボくんのぬいぐるみを置いてみたんですけど、全くジェッツと関係ない話題。今日食べながら話すって他の YouTuber の皆さんどうしてるんだろう。喋りに集中するとねずっと喋っちゃうし、なんか食べると無言になるし、食べながらは話せないし、どうしたらいいんだろう。最初なんか私こっからあんまり動かない方がいいのかなと思って、なんかお皿置いたままこうやって食べちゃったけど汚かったかな、見苦しかったらすみません。分かった。文章の点の時には食べなきゃいいんですね。止まっちゃうから途中で。最後にもう一回 ASMR の嫌がらせやってやろう。
地獄ね。今日はこの辺で終わろうと思います。なんかすごい意味のない動画になっちゃった気がする。夜食のレパートリーそんなに多くないんですけど、いくつかあるので、またあの夜食を紹介しつつ皆さんとあのお話できたらなと思います。ということで、こんな動画でよければチャンネル登録そして高評価よろしくお願いします。ではまた。バイバーイ。